長く泣いたね。はい。声もだんだん綺麗になってきたね。はい。危ない、こぼれなかったけど奇跡起これませんでした。はい、はい、どうぞ。ワンちゃんもうちょっとでご飯台無しになると思ったよ。ちょっとだけずれた。ちょっと待ってくれ。ちょっと飛んだ。なんか自分のご飯は？ちゃんが見てないでご飯食べな。はい、どうぞ。